こんにちは、渡辺翔です。今回で、中で、初めて登場するのが芸能界の話ね。今僕芸能界にタッチしてないからそれほど詳しいわけです。夏ですか、ちょっと大騒ぎになったのは、なかなか美人女優の芦名聖っていう女優さんがなんか小泉孝太郎っていうのと付き合ってて、孝太郎ってやつ主演やっちゃ視聴率取れない男ですよ。TBS でも主役やって何本もやって全部もう一桁やっとテレビ東京でも全部そうもうほとんど TBS しか使ってないけどテレビ東京もう懲りたんですよ。あんなもの顔見たって若い人のっぺらと北朝鮮の韓国人と独特の顔してる。それは置いておいて、芦名聖って女優さんがなんかと親にも会わしたっていうんですよ。強姦2度やった純一郎総理にも。なあ純一郎さんそうだもんな。大学2年の時湘南海岸同級生やって、それで、ロンドンに逃亡して、それで父親が死んだもんだ戻ってきて立候補して落選して2度目に立候補して当選して、その時にまたあんた人妻やっちゃったんだもんな。強姦癖がある。その父親に会わしたらしいの。そしたらなんかこれみんな周りの連中あと口つぐんねんだけどね、孝太郎の父親が芦名君に身分が違うだろうって言ったって。何様だと思ってんだって小泉さんあんた。私が師匠の時にはそこ見ても声もかけられなかったじゃんあんた。私はずっと一緒についてたけど、私総裁選に自民党総裁選に立候補するってそうでしょ。福田派にいながら福田派から推薦人が集まらなかったんだから。そうでしょうがないわ。違う派閥の山崎孝エロタクと山形のさくらんぼ甘酸っぱいさくらんぼのが加藤浩一が応援して、あと誰も集まらないから立候補も諦めようと思ってたら田中真紀子が「私が兵団長になるから出なさい!」って全然田中角栄先生の足引っ張った福田のやつ、他の、梶山さんだの小渕さんよりはマシかなと思って担いだって言うんだから、それで真紀子部人気でもって当選して、それなのに真紀子が今度殺しにかけた男ですよ。それを置いといて、そんなこと家田身分じゃないし、しかもあなたのお父さんでしょ。鹿児島の加世田っていう朝鮮人部落から出てきた人が純也って日本大学とは書いてる。日本人のその名字はその卒業名簿にはね。それでどういうことか、ある政党の事務局の職員に鹿児島の日本人に灰乗りしてね、こんな見苦しいところ灰乗りして日本人になって小泉又次郎議員のとこ事務所に出入りして、でその娘さんとちょっかい出して娘さんに、それで又次郎さんも元ヤクザですよ。ヤクザですからどこの出かすぐ分かって調べてしまって、絶対反対して、そしたら2人で家出したからしょうがないから、家出してしょうがないもんだから戻ってこいって、又次郎さんの一人娘で母親が可愛くてそれで結婚させたんだけどね。それもね、それで芦名聖さんが自殺したんだけども、自殺したそれがショックで自殺したんでしょうけども、おかしいのは芸能界で一時わっと話題になったんで、あとピタッと止まってるのはね、
芦名聖さんが飼ってたワンちゃんがいるんだって。ものすごい可愛がってたらしいよ。その子がどっか行方不明だって。どうし同じ芸能人仲間でも全然どうなってるって、その後全然ちょっと騒ぎになったんだけど、どうしたのかって。で私はブログからに書いたのは、孝太郎がおそらく犬連れてって実家に持ってってみんなで鍋にして食べたんじゃないかって。北朝鮮人って韓国人っていうのは、半島人は犬肉ものすごく好きでよく食べるんですよ。でも僕はそういうふうに推測する程度持って書いたんだけども、その後全然音沙汰がないんです。それで今頃でも、例えばもう今でも僕はしかも動物愛護法案は私がね作らしたから、竹山百合子って議員動員して説得して、昭和の初めにできた動物管理法っていう法律しかなくて、私が改正するまで誰一人改正してない。それを滝川クリトリスですかにも、僕は彼女のブログのあれに彼女は動物愛護の運動をやってますから、動物愛護管理法案を私が成立させたんですよと書いて、であなたの亭主の血筋は犬を食う血筋ですよって書いてるんだけど、どう読んだかあれですよ。だからそれが心配なんですよ。今でも僕はこれでちょっと関連しますけどね、僕は入水自殺してちょっとあれだった時に、今住んでるところの近所のワンちゃんってこんな可愛いなんとかっていうポラメニアっていうんですか、こんな僕にものすごく懐いてる奥様が連れて歩くワンちゃんがいるんだけど、もうその子心配になっちゃって、おそらくその子がものすごく僕を心配してるんじゃないかなと思って、ほんで病院出てきてから29日か30日にようやく散歩に出始めたら、偶然そのワンちゃんと会ったんだ。そのワンちゃん僕の顔を見てたらジャンプして喜んで、いつもと喜び方が全然違うんですね。それではやっぱり僕にアクシデントが起きたってことをワンちゃん分かってた。だからもうごめん、ありがとうなだから僕の無事を見てものすごい喜んだってね。おそらく僕が自殺したっていうことがもう直感で分かったんだと。いつもだからこうやってやってるのが半分ジャンプしたんだよ。2度も3度も僕の顔を見て。10メートルが離れたところですけど、だからもう非常に僕はそういう点は困る。そういう点では、動物もそうです。猫が21年いましたけど、猫が亡くなって3日か4日とって僕は図書館の方に今のところ歩いていった。そうするとちっちゃなその竹やぶから猫がバババーッと走り出してきて、僕の足首にじゃりついて離れないんですよ。これ参っちゃって歩けないから、ごめんなそれを聞いて、僕がものすごく犬も猫も大事にしてたってのは動物たちは分かってるんですよ。全然関係のない離れたところですよ。それをだから僕が通ったらバババッと降りてきて、足首にもうしがみついちゃってじゃれちゃって、そういう点ではね、そのワンちゃんも僕のアクシデントに気が付いててよかった。今だから毎日会うとものすごい喜んでますけど、その最初の時自殺して帰ってきてからの時の喜び方がやっぱり全然違った。だからそういう点では滝川クリトルの散歩するとどうしてんのか、芸能人特にね、犬とか猫飼ってる芸能人はね、どうしてんのか、仕事の最中誰かに散歩させてるのかって、僕はそれが一番心配なの。ちょっとこれ調べさすからね、一度。撮影が長引いたとかどうしてんのか、泊まりになったとか。だから動物飼わなきゃいいんですよ、芸能人は大体。特にその芦名聖さんのワンちゃんが見つかることを祈って、今日はこれで失礼します。ごきげんよう。